はい、皆さんこんにちは、月です。今日もご視聴くださいまして本当にありがとうございます。はい、じゃあ草刈りでございます。もうほぼほぼですね、全体的に綺麗に刈り終わっておりますが、1箇所だけどうしても楽しんさんと刈り終えてない場所があります。ここ分かります？丘の上のちょっとこう、なんだっけ、四角だけでこう壁作ってるとこ、楽しんさんがそこの丘の上です。もう竹になりそうなぐらい伸びてしまってるんですよ。だけどちょっと私もここ入りたくないって言ってたんですが、もうどうしても気になるので、こっちはね、この間綺麗に丘に登る道を作るっていう時に草刈りをしたので綺麗に見えてるんですよね。なんで足場を本当確実にしながらちょっとずつ刈っていってみようかなと思っております。で、一応空調服でね、音が聞こえにくいですけども、一応消して刃音がしないか、鉢の音がしないか確認を一応しました。全体的にまあ大丈夫と思いますけども、ちょっと怪しいなと思ったらもうすぐに逃げて、あともうちょっと襲われそうになったら鉢やぶも持ってきてます。まあもうで、足もですね、蛇やら噛まれたら怖いと思って、楽しんさんの特大の長毛半を履いてきました。足だけでも守ろうと、だ手は絶対突っ込まないようにして、ちょっと下草をまず刈りたいと思います。で、足場が確実に綺麗になったら、この伸びてしまってる再生だけの方ですね、あちらも処理を、まあ、次回になると思いますけども、していければなと思います。もう今やらないと大変なんですよ。はい、恐ろしいので、なのでちょっとね、安全第一でやりたいと思います。もう確実に確実に安全を一番大事にしながら作業できればと思います。ちょっとバケリ2個でどこまでいけるかわかんないですけども、ちょっとやってみようかと思います。無事終わるように祈っちゃってください。中間で頑張ってきます。はい、こちらですね、排水溝の上のここです。もうほんとここすごいの、もう竹になってる。で、下草もですね、だいぶふさふさ伸びてきてしまってます。どのぐらいかな、足首ぐらい、足首以上ですね、ふくらはぎの真ん中ぐらいまで伸びてるのもある。で、ちょっとね、竹を下にこう重ねてあるエリアなので、何が逃げるかわからないと、どんどん先に行かないように、もう確実に手前からちょっとずつ刈っていきたいと思います。まあ、無理をせずにですね、はい、やってみようかな。大丈夫かな。竹が、枝が長所も、すげえな。
やってきた。雨が避難所。はい、いかがでしょうか。ちょっと雨が全然気づかなかった、降ってるのに。いい感じ。ひとまずね、向こうまでちょっと中途半端にギリギリ終わったか終わらんかぐらいですけど、まあ、この再生だけの足元の部分はちゃんと目視できるように塗ったかな。足元も草に覆われて何がいるか分かんないみたいな、それはなくなったかな。まあでもやっぱこうやって木がね、ここいっぱい置いてるんですよね。あとそこに切り株も大量に置いてあるので、まあ、格好の住みかだろうなと思いながら、だからできるだけむやみに突っ込まないように必ず一回ちょっと止めて、早送りでも分からなかったと思うんですけど、一回止まって音を聞きました。蜂の葉を飛ばせんかなっていうのを確認しつつでした。結構スッキリしたんじゃない。だからこの再生だけもちょっと明日切っていけるかな。剪定バサミで切れるぐらいや。もうそれでもね、手を突っ込まないようにあのポールチェーンソー持って作業したいと思います。もうね、ちょっと竹になる前に作業できてよかった。はい、ということで、無事毛がなく割れました。まあ結果良かっただけであって、もしかしたらね、なんか刺されたりとかっていう可能性もあったと思うんですけども、まあ、良かったです。まあ、どっちにしてもね、楽しみさんが作業するにしても私がするにしても、その危険性はゼロではないので、まあ、対策だけしっかりして、やっぱ処理しとかないと本当もう1年でもう藪に戻ってしまう、竹藪に戻ってしまうので、やっぱやるべきことはねやる、それに対する対策をしっかり残して、やめるときはやめるそんぐらいの気持ちでやらんだなと思っております。いや、ちょっとね、雨が降ってきましたけども、また次回再生だけぎりやっていきたいと思います。今日も安全な位置でやりたいと思いますので、よかったら応援してください。次回でまた明日の動画でお会いしましょう。バイバイ、ありがとうございました。